はい、よろしくお願いします。今回は高校数学数2の不等式の表す領域丸三をお送りします。で、これで領域3本目なんですが、最初が直線、前回が円です。で、両方の知識を使って今回は連立やっていきます。いいね。で、3もありますので、できそうな子はね、ぜひ動画を止めてやってみてください。で、ちょっと確認してもらって分かんないのがあれば、今からね、全部解いていきますんで、聞いてもらえたらと思います。いいかな。じゃあ早速ね、まず1番から解いていきますので、どうぞよろしくお願いします。よし、じゃあ行きましょう。で、まあ連立なんですけど、前回の動画の最後でも言ったように、丸1、丸2、つまり直線の領域と円の領域、両方の知識を持ってればどうってことないです。そこです。そこでやった知識しか使わないからね。で、まずこれ今回両方とも直線なんですけど、 y イコールに直します。直線かけないんで、直さないとね。で、まず上から直すと y で、省内でこっち持ってくればいいから、マイナス x プラス3と。で、下が y、マイナスで処理した後ですけど、まあ 2x、 あ、違う、 y 持ってきてこうだから 2x マイナス6かな。間違ってなければいいんだけど、大丈夫だね。で、こう変形が終わったと。あとはまずこれを両方イコールだと思って直線を書きます。 x 軸 y 軸書いてね。さて、行こうか。ちょっとね、大きめに書こうと思ってるんですけど、右に下がったかな。まあちょっと下がってるね。まあお許しください。で、 y と x で一応原点書いとこうか。で、こうなる。で、まず上から書くと、切片3で傾きマイナス1だから、どうしようか、6があるからちょっとちっちゃくしようか。3で3、ここを通るよね。で、で、毎度言ってますが、ホワイトボード用の定規を持ってないんでごめんね、フリーハンドで申し訳ない。で、ここが3と、まあ、3とこうなります。で、これまず1個目の直線で、こっちがマイナス6が切片で傾き2なんです。で、全部ではないんですけど、大体がちょうどいい感じでね、通るんだよ、同じところを。で、今回どこ通るかっていうと、ここマイナス6スタートでしょ。で、ここ通るんだよね。で、直線書くときっていうのは、その x 切片と y 切片両方書く必要があるので、y に0を入れて調べると、x が3になると。だからここ通る、同じところ。で、引いていくと、まあ、こんな感じになります。で、ここがマイナス6と。で、両方の直線の y 切片と x 切片書いてあるので、あとは領域でしょ。で、大事なのが、上。この直線はこっちね。これより、この向きちゃんと見ると、下なんだよね。で、こっちの直線、これよりは上になる。で、それを両方満たしてるところが答えになります。で、ちょっとペン置こうかな。いくよ。この直線よりも下、この直線よりも上です。ってことはどこかっていうと、この部分だよね、両方満たしてるのは。だからそこ両方イコール入ってないので、この部分が求めたい領域になります。で、両方ともイコールが入ってないから、下いけるかな。境界、ちょっと待ってね。は、あ、入ってる、大丈夫。境界線お、ちょっとね、ギリギリを狙いすぎた。含まないと必ず一言添えます、これもね、っていう感じ。だから、まあ、2つの領域を考えなきゃいけないんですけど、やってる知識は同じだからね、今までと。で、丸2番は今度は円と直線です。で、円の方はもう直す必要がないので、下だけ直します。で、下直すと y、 また y だけこっち持ってくるイメージでやった方が早いかな。こうなって 2x マイナス2と、こうなる。で、書いていくと、これも円が原点が中心だから、ちょっと上で書くか。こうなってで、こう。さ、あ、また若干下がってんね。ごめんね。で、まず円から書きましょうかね。円が、原点中心。で、半径2だね。
で半径2なんですけど、ちょっと大きめに書いた方が分かりやすいので、ごめん、黒で書こうとしてしまった。前回の動画もそうだけど、円がね下手くそなので申し訳ない。まあ、こんな感じでいいかな。で2と2を書いておきます。で次に直線なんですけど、切片がマイナス2です。だからマイナス2なんでここ通るんだよね。それ書いとこうか、マイナス2で傾きが2なので、Y 切片、これ X 切片求めると Y に0を入れると1か。だからここ通るんだね、1を。で引くと、まあ、こんな感じになります。1だね。で両方かけました。だからあとは考えます、場所を。でまず円の方から行くと、左が閉じてる、まあ、右が開いてるよね。つまりこっちの向きなので円の中になります。まずこっちは円の中。そして直線の方を考えると、こっちの向きなのでこの直線より下になります。円の中、そして直線より下だから、で両方イコール入ってるので、この部分だよね。ここが求めたい領域になる。で両方イコール入ってるので、添える一言は境界線を含むと、ね、これで OK です。よし、最後いきましょう。で最後も円はできてるね、上は。で下をちょっと直さなきゃいけないんですけど、これちょっとあれだな、分数出てくるね。Y こっち向きで持ってきて3で割ればいいから、マイナス3分の 2X マイナス2か。これで OK かな。でまた原点中心だから同じような感じでいいか。ちょっと待ってね。で原点書いておいて、でまあ大きさ的には同じぐらいでいいかね。3だからちょっと同じぐらいで。こうなって、で半径3だから3と3と書いておきます。で次の直線が切片、 Y 切片マイナス2なんだよね。つまりこの辺通る。で、X 切片考えると、ここに、まあ、Y に0を入れる。ここにいて、こっちがいいね。0で解くとマイナス3か。つまりここ通る、あ、ここ通るんだね。ここだから、こことマイナス2を通ればいいので、こんな感じになります。で、ここマイナス2ね。で、あと場所なんですけど、で先に言っておくと、これね、片方にイコールで片方にイコール入ってないんだよ。ここにちょっと引っ掛けがあるんですけど、それちょっと後ほど話します。でまず場所のチェックからいくと、円のこっち向きなんで外です。まず外で、こっちだから直線より上になります。円の外で直線より上で、細かいこと言うと円の境界線は含む、でも直線は含まないので、直線はぶつからないんです。でも円はぶつかって OK。ちょっとまず書いちゃうね。もっと、もう一箇所ね、ちょっと気をつけることがあるんですけど、こんな感じか。いや、場所としては。で、気をつけなきゃいけないのが、ここなんです、ここ。ぶつかってると交点。で、ここに白丸書きます。ちょっとここ、あと大きめに書きますけど。これで正解です。で、なぜかっていうと、連立のね、領域っていうのは、両方満たさなきゃいけないんです。で、円の方だけ考えれば、この部分で含められるよね、円の上だから。でも直線の上はダメだよって言ってるから、この部分ダメなんだよ。でこの部分ダメっていうのは、その図の表現じゃわからないでしょ。だから白丸にして、そこは入ってませんよっていうのをアピールする。いいね。だからイコールが入ってるのと入ってないのが出てきた時、ちょっと注意しなきゃいけない、この部分も。で一言の添え方いろいろあるんですけど、結局円の上は含みますと、でも直線の上は含みませんっていうことを書けばいいので、まあ学校の先生がね、こういうふうに書けよって言ったら、そっちに合わせてほしいんですが、まあ俺だったらちょっと長いんだけど、例えば境界線は上の方ね、円は含むからさ、プラス前2乗
イコール9ね。乗は含むが、ちょっと待って、右入ってるから。あ、超ギリギリだったね。だからこの円の上は含むんだけど、直線の数 y プラス6、ここイコール0にしてね、その線の上ってことが分かるから、乗は含まないとか、まあ、これでね、思いは伝わるはずなので、こんな感じで俺は書きますけど、またの学校の先生と合わせてみてください。では今回は高校数学数2の不等式の表す領域丸3をお送りしました。今回もね、ここまで見ていただいて本当にありがとうございました。で、次回ね、まだ続きますので、もしよかったらね、そっちの方も見てみてください。ほんじゃ、今回はこれで終わります。以上です。ありがとうございました。